わざわざあきらい。そういうことだけ家の中でどんなもんかしてくれはる。そうだ、近所の人には見えるやつ。表向き。そりゃそうです。親戚の人にいるやろ。そういうのに、そういうのに、いつも怖い顔したり。いや、今日は怖かった。